今回はゴッドウソップの歴史について見ていきます。登場したのは2021年3月末、当時は2周年超フェスとして実装されたオデンロジャーが暴れており、超フェスの数が少ないこともあってこの2人を対処できるキャラはほとんどいませんでした。そんな状況の中登場したのがこの救世主。当時は対応困難だった2回復活特性、超遠距離の気絶不要&防御力無視スキルなどが強く、中でも離れたところから通常回避誘ってスキル1のコンボでロジャオで共に倒せるのが非常に優秀でした。大きな変化があったのは 2.5 周年の杯実装、猛火によって復活特性が活かせなくなった点、緑属性が減った点などから全く無理ではなかったもののきつくなっていきました。そこからはシールドに涙を流したり、簡単に見切られたり、強い赤ゲッターが出始めたりなどして徐々に減っちゃいましたよね。今でも緑属性が環境を取るたびにちょいちょい目にする救世主ウソップ、なかなかにいいキャラですよね。今回は青カイドウのかわいそうな歴史参戦見ていきます。一つ目、ユメルフィー実装。青カイドウが実装されたのはサードアニバーサリー、初のゲージ超過や竜に化けるなど興味そそられる要素が盛りだくさんで当時は大変盛り上がっていました。しかしその1週間後に突如として主人公であるルフィが実装、かっこいい PV や特性など1週間で色々持っていかれ不名誉なあだ名が付けられることに。二つ目、誕生日。3周年付近で登場したヤマとユメルフィーはそれぞれ誕生日に復刻が来たんですが、カイドウだけはなぜか祝われなかった。結局来たのは9月末ときつすぎるキャラが登場してからだったので、なかなかにかわいそうでしたね。3つ目、ニカキドロ実装。味方に援護してもらい、どの環境でも必死に頑張ってきたカイドウですが、 4.5 周年超フェス登場でとうとう援護できないほどきつくなってしまう。インフレは仕方ないんですが、特性が似たものとなっているがゆえに最近の流れ玉が半端ないんですよね。次の超フェスでもきつくなりそうですし、頑張ろう。フュージョン、はっ、俺は貴様を倒すのだ。今回はペロスペローの歴史について見ていきます。ペロスが実装されたのは2022年5月末、ハンコック、テゾーロ、ウタなど状態上使い実装が続いた時代のパイオニア。条件簡単なのに一度付与すれば基本 KO まで持っていけるキャンディマン状態が非常に優秀で、当時暴れていたゲッター2人を簡単に倒せるキャラでした。回復無効キャラもおらず環境トップになるポテンシャルは備えていたんですが、杯もその時環境に多かったため超強いが別のアタッカーで良かったという評価。その後いろいろあったの後に 3.5 周年で Z とシャンクスが登場。状態上無効キャラに対してかなり弱かったため次第に株は落ちちゃいましたね。今後あの腹立つコンボを食らうことはないだろうと思っていましたが、これで終わりじゃなかった四皇幹部。その年の冬にキング、そしてオリン、カイドウ、ゾロが登場し、状態上が刺さる環境に。現環境もなんやかんや見かけるし、普通に厄介、やるなら早くやってくれ、そんなキャラですね。何やってんだ。今回はサンジの歴史について見ていきます。サンジが実装されたのは2023年8月末、1億ダウンロード記念第2弾として登場。ようやく実装され歓喜の声が上がる一方で、超フェスじゃないことに対して悲しみの声が上がるなどいろんな反応でしたね。気になる性能としては、簡単に言うとスキルの威力を頑張って上げていき、それを当てれば基本どのキャラも KO できるといった感じ。ニカキドロ実装後初のキャラとして考えると、絶妙にいいバランスをした対策キャラだったんですが、キャラの人気的にぶっ壊れであって欲しかったっていう声が多数でしたね。で、問題だったのはそれだけでなく、ニカキドロの大きな特徴である防御力増加特性持ちだったんですよね。そのため超フェス対策キャラが登場するたびに流れ玉を食らう始末。弱くはない、全然弱くはないんですけれども、どうしても不遇と思わざるを得ない、そんなキャラです。今回はアディオスエルテの歴史について見ていきます。2022年12月8日、バウンティーラッシュ史上初家庭用ゲームとのコラボが決定。当時は前年ヤマトという超フェスが実装されていたこと、そしてコラボ日がガチャの切り替わりタイミングであったことから、アディオ超フェス説といった今では考えられない意見がありました。ただ実際の内容としては、配布キャラとしての登場。いろいろ突っ込まれていたのは置いといて、珍しい星音配布キャラで攻撃力増加を引き継げるという非常に面白い性能かつイケメン。ユーザーからの脚光を浴びるかと思いきや、同じタイミングでキングが登場しちゃったんですよね。キングのその強さ、そしてアディオを80レベルにするのに時間がかかったことから、キングに注目が集まる始末。その後オデッセイ発売日に何か来るかと思いきや、何もなくそのまま終了。強く面白い配布キャラですが、なんか少し不遇なキャラだったように思います。俺にあってキングにないもの。顔、美貌、イケメンフェイス。あれ
今回はエース誕生日の歴史について見ていきます。2020年2021年の元日、新工場キャラとしてエースが実装。緑エースは初のカウンタースキル持ち、青エースは初のシールドスキル持ちと目新しい要素を備えているかつ優秀なキャラで、 YouTuber 泣かせではありましたがかなりの注目を浴びていましたね。そんなエースはじゃあ環境に長く居座り続けたのかというと、残念ながらそうではなかった。1月末にはアニバーサリー記念があり、緑エースは黒ひげ、青エースはオデロジャと若い目をつまんとするキャラが登場することになるんですよね。新要素もより強いキャラにつくなど、全然エースが弱かったというわけではありませんが、活躍できる期間がかなり短かった。2022年はダイヤ5個だけだったためプチ炎上、2023年はおばちゃんに奪われるなど、登場してもしなくともなんかかわいそうなキャラクター。まあそれでも人気は健在ということで、来年の元日どうなるか楽しみですね。はい、僕シャンクス。はい、僕お取り消すよ。今回はロジャーの歴史について見ていきます。ロジャーが実装されたのは2周年記念第2弾。 CM で匂わせはあったものの、さすがに2周年で海賊王は早すぎるという、当初は実装してほしくない意見が多かったように思います。しかし結局ロジャーは実装、確定チケットがなかったことからここでも話題になってましたね。性能としてはとにかく火力の高いキャラで、攻撃力が仕上がった状態でカムサリ当てたら大体 KO。 同時期に実装されたおでんとのパーティーを称して、おでロジャーやらロジャーおでなどリーグで見ない日はなかった。それくらいズバ抜けて強いキャラたちでした、ね、状況が変わったのは杯の実装。猛火や無敵3回を突破するのが難しく、かなりきつくなってしまう。相方も向こう側につき、もう終わりかと思っていましたが、3周年による怪盗たちの実装、そしてそのワンパン性能から厳しくはありつつも、どの環境でも海賊王としての威厳を保った素晴らしいキャラクター。中世いつか来るといいですね。あとマラソン大会だりーから一緒にゆっくり走ろうぜ。今回はおでんの歴史について見ていきます。おでんが実装されたのは2周年記念第1弾。旗ダッシュ中、敵が旗内にいる時ダメージがゼロになる攻撃を受けても1残り続けるという、少し前までギャンブル関連で苦戦していたのが可愛く見えるほどの性能。おでんを楽に剥がせるキャラが少なかったこと、使う手は大体葬れたことなど、火力、機動力、ダッシュ能力などゲッターとして全てが高水準であったため、当たり前に環境トップのキャラでしたね。新キャラが登場するたびに株が上がっていたのも懐かしいです。変化があったのは8月の杯実装。簡単に剥がされるかつ属性相性最悪なアタッカー。これでようやくロジャー同様見る機会が減るかと思ったが、実際はそうではなかった。タイマン性能、終盤における逆転能力、回復ブーストなどいろんな観点から評価され、無事生存。それどころか杯の裏やらヤマトの裏、シャンクスの裏など、誰とでもおでん状態が形成されることになるんですよね。新緑ゲッターが登場したことで、さすがに見る機会は減りましたが、最も長生きしている超フェスキャラなのかなって思います。今回はシャーロットリンリンの歴史について見ていきます。リンリンが登場したのは2020年8月末。当時の環境としては黒ひげ、シャンクスなどが環境を牛耳る、特に黒ひげが多いものでしたね。性能としては感電状態を駆使して戦うキャラで、スキル1発動後一定時間敵に攻撃された際 50% の確率で感電状態を付与するというギャンブル特性。感電させ吹っ飛ばし、その隙に旗を抜くっていう光景が懐かしいですね。 1.5 周年から2周年と環境を引っ張ってきたリンリン、大きな変化としては2周年記念のおでんロジャーの登場。意味わからん旗ダッシュ特性を備えた緑ゲッター、意味わからん火力をした緑アタッカー、姿を見る機会は思いのほかあったものの減っていきましたね。そこからは状態上無効キャラ、謎に増えたライバル、 150% 旗、青絶対許さないマン、強化状態などなど、まあきつくなる一方、登場時期的に一番修正に近い超フェス期待します。うん、いやいやいや、ちょっと